ミュージカルでテニスの魅力をお伝えしている No Tennis No Life。 毎月最終金曜日はロングウッドでテニスを教えているコーチの方にお越しいただきまして、テニスにまつわるお話を聞いていきます。今月も中村弘隆コーチです。よろしくお願いします。はい、おはようございます。中村です。今日もよろしくお願いします。お願いします。元気ですねコーチ。ありがとうございます。ちなみに中村コーチっていつからロングウッドでコーチをされてるんですか？23歳から、始めてますね。すいません、差し支えなければ今おいくつなんですか？今46になります。じゃあ23年。はい。その23年間一番大事にしてることなんですか、生徒さんと接するときに？僕のモットーはですね、はい、楽しくなければテニスじゃない。なるほどね。はい。なので、テニスを指導する中で、はい、なかなかね辛いこともあると思うんですけど、はい、まず楽しまないとテニスの練習しない、うん、練習するから上手になる、上手になるからまた楽しくなるっていう循環なので、はあ、やっぱコートに向かいたいなと思うようなスポーツじゃなきゃダメだと。そうですね。コートの中で涙を流すっていうのはもう辛くて流すんじゃなくて楽しくて笑って涙を流してしまうっていうぐらいの方がね。中村コーチ、今日もめっちゃ笑って流す涙はいいけど、はい、辛いのはダメだと。そうです。素晴らしい、行きたくなる。これはありがとうございます、うん、でロングウッドといえばやっぱり褒めて伸ばすレッスンじゃないですか。はい。でただ他にもいろんな指導方法ってあったと思うんですけど、はい、褒めることに軸を置いた理由ってのは何なんですか？やはり指導って厳しい印象がありますし、うん、ありますね。コーチの言葉もなんでできないんだ、うん、でそれだとやはり本人もできてないの分かってるのに指摘されてしまうと。確かに。まあ、それで伸びる子もいると思うんですけど、うん、それよりもできることを褒めてあげた方が絶対やる気になると思うんですね。これテニスじゃなくてもいろんなことに通ずることですね。やっぱ本人が一番分かってますもんね、できないことって。そうなんですよ。でやだな、また今日もできないところガシガシ疲れるんだろうなと思ってたら行きたくなくなっちゃいますもんね。そう思いますね。でレッスン生の反応実際どうなんですか？まあ、最初皆さん恥ずかしがってましたけれども、はい、今はすごく皆さんも喜んでくれますし、うん、やっぱクラスの周りの皆さんも一緒にうまくできた時に拍手してくれたりとか、はい、盛り上がってくれるようになりましたね。いいですね。なんか本当に邪念を一切捨ててテニスに向き合うことができると、はい、で褒めるのも皆さんね、上手じゃないんですよね。あ、出た褒めのプロがそうおっしゃる。なんか子供が小さい頃ってちょっとしたことができてもお父さんお母さんずっとすごい褒めてた。例えば寝返り打ったら褒めるとか、はい、嬉しいじゃないですか、うん、それがなんかどんどん大きくなっていくにつれて褒めるから指導の方に変わってしまうんで、うん、はあ、あれしちゃダメこれしちゃダメみたいな ね、はい、なのでやっぱり僕らも、そうならないようにやっぱり褒めて子供たちも楽しんでくれる大人の人たちになんか余計褒めてもらってないと思うんで。うわ、はい、素晴らしい。ということで最後に今日は僕今手元にヘッドホン持ってます。お、今日はこれですか？ヘッドホン、これを褒めちぎってください。お願いします。はい、まずこの黒光り感が素晴らしいですね確かに。そして耳につけるところが曲げ伸ばしもできるし、うん、はい、あ、そうですね。ちょっと耳にかけてみていいですか？あ、どうぞどうぞ。おお、耳が包まれても最高ですねこの感触がこれは普通のイヤホンでないっすね。あとはもう寒い時なんかこれつけてれば耳の確かに、はい、イヤーマフとしても使える。そうですね、これは寒い時これつけてレッスンしたいぐらいな感じですね。はー、素晴らしい。すぐにロングウッドにお持ちします。ありがとうございます。ということで今月も中村コーチでした。ありがとうございました。ありがとうございました。